大空に轟く汽笛の音。大地に響くレールの音。時を刻むとともに進化をし続ける鉄道。その姿はいつの時代も多くのファンを魅了してきた。テレビ朝日の豊富なアーカイブでたどる昭和平成鉄道の時代。今回はブルートレインの愛称で親しまれた懐かしの寝台特急を特集する。そして東京駅発最後のブルートレインとなった富士はやぶさ。そのラストシーンにも完全密着。では古き良き鉄道の時代にタイムスリップ。東京駅に入線した寝台特急さくら。1959年から2005年まで九州の長崎駅を結んでいた。途中1999年までは佐世保駅行きも連結。東京駅から博多駅まで密着。寝台のセットは静岡を出ましてからお作りいたします。静岡の発車は19時2分です。それまでお待ちください。はい、失礼します。乗車券を見せていただきます。皆さんおはようございます。時刻はあるとお忘れにならないようにご協力のお願いをいたします。
機関車を付け替えた列車は一路西へ。映像は博多駅まで。では続いての鉄道の時代にタイムスリップ。2009年3月13日、この日最後の運行となる寝台特急富士はやぶさ。今入ってきました。寝台特急富士はやぶさは東京駅を出発する最後のブルートレインです。今日のラストランに多くの方が集まりましてカメラを向けています。おーい、はやぶさまた戻ってこいよ。この後このはやぶさ富士は横浜に到着し、午後11時前に名古屋、そして日付が変わって1時過ぎに、大阪、そして11時17分に大分、最後に12時31分に熊本に着きます。寝台特急富士が廃止となる1週間ほど前、大分駅から東京駅まで密着。
しゃし根っからの腹上さでもね今すぐなくなる車両がないんだっけ当分ないんだっけして俺は先頭行く先頭車取らないとよし止まれよいしょ今何なのこれいいんだよ最高だそう、一個買いして、まあ、切り離すのは構わないけど、いけ。その席です。
ご案内いたします。ただいま進行方向左手に富士山が見えてまいりました。ご案内いたします。うわ、すっげえ。本当だ。お、本当だよ。補足してくれてる。うわ。まいかな、ビルも入ご乗車お疲れ様でした。終点東京に着きます。お出口は左側10番乗り場に着きます。お降りの際にはお足元にご注意ください。テレビ朝日報道アーカイブでたどる昭和平成鉄道の時代。次回も乞うご期待。